90年代の方から行ってみましょうかね。このイントロ聞いて何度泣いたことか。同世代の人はもう胸がグッときてるでしょう。小田和正さんでラブストーリーは突然に。何から伝えればいいのかわからないまま時は流れて浮かんでは消えてゆく。ありふれた言葉だけ。君があんまり素敵だからただ素直に好きと言えない。多分もうすぐ雨も止んで二人そがれ。あの日あの時あの場所で君に会えなかったら僕知らぬ二人のまま。君のために翼になる君を守り続ける。柔らかく君を包むあの風になる。あの日あの時あの場所で君に会えなかったら多そうだね。なんかね、これまさにさ、ね、カラオケ一緒に行って選曲で食われた人みたいだったよ。俺はね、イントロでもう負けたみたいな。俺はね、安全地帯さんはね、とにかくどぎも抜かれたのはまずメイクね。確かに鼻の脇のキュッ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 。当時的にはびっくりして思わずね、母親の化粧台の前に行ってみたりしましたからね。やったんですか。やったやった。なくした夢は歌いながらやったっていいじゃん。海の色キュッキュッキュッみたいな。ちょっと試してみたわけね。いやちょっとね、手止めたけどね。じゃあリミちゃんは